じゃあまず、はい。ギル様のぬいぐるみ。いや、普段だったら絶対買わないよ、ペコちゃん。普段だったら絶対買わない。でもこれね、なんで買ったかっていうと、もう在庫がギル様だけ2つしかなかったの、その場に置いてあるのが。でもその日の在庫なのかわかんないペコだけど、他のキャラクターはね、結構たくさんあったんだけど、もうギル様だけ残り2個、じゃあ買うしかないやと思って買ったの。